おはようございます。ホットピュアの宮田です。今日は4月28日生まれのにゃんこちゃんたちをみんな撮っていきたいと思います。この子は2番ちゃんですね。ブラウンパチドタビー&ホワイトの女の子ちゃんです。綺麗ですね。綺麗綺麗。そしてこの子がブラウンタビー&ホワイトの男の子ちゃんです。お口がしっかり出てて可愛いですね。ちょっとこっち見れる。綺麗な男の子ですね。すごく襟巻きもあって。そして今出てきたのが5番ちゃんブラウンパチドタビー女の子ちゃんです。好奇心旺盛ですね。すごくね。おいでおいでおいで。そして奥から登場したのがレッドタビー&ホワイト男の子ちゃんです。そしてあ、うん、かわいいかわいい。あんたもかわいい、あんたもかわいい。もうみんなずいぶん歩けるようになりました。奥でちょっと今寝起きなのが、今度高知県へお引っ越しするレッドタビー&ホワイト1番ちゃん男の子くんですね。さっきまでずっと遊んでたんでちょっと疲れたかな。よいしょ。そしてまたもや4番ちゃんですね。ブラウンタビーの男の子です。あ、カメラが嫌。こちらが3番ちゃんです。あらかわいい、あらかわいい、あらかわいい、かわいい子ちゃんたちばっかりですね。まだお母さんのおっぱいをいっぱい飲んでます。おいで。男前くん、もう足つきもみんなしっかりしてきて健康そのものですね。ちょっとぐるっと向こうまで回りましょうか。見えます？へへ。この子が高知にお引っ越しする子です。飼い主さん見てますか？元気に育ってます。元気です。最初の時よりも随分と子猫らしくなったと思います。この時期の子猫ちゃんの顔っていうのは本当に毎日変わるので、僕たちが見ていてもすごく楽しめる時期ですね。何かこうやって遊びが始まりました。右が4番ちゃんの男の子、左が2番ちゃんの女の子ですね。こっちが3番ちゃんの男の子です。お鼻の周りが白くて他の体の白い部分もすごく綺麗で鮮やかな子です。性格も男の子なので温厚で。カメラは気になるんですね。お、5番ちゃんがやってきましたね。隠れてきました。
遊ぶときはみんなバラバラで遊んでるんですけど、お昼寝とかおっぱいの時間帯はどこかにいつもみんな5人一緒に固まって眠っています。時間がなくなってきましたので、次の動画をお楽しみください。おやすみ。